ですね、スーパー入って買い物、ばあちゃんの買い物に付き添って、でスーパー出たら土砂降りになってて、ですぐ近くのダイソーで傘買って、そのダイソー出たら雨止みました。行様です。で本日2022年の8月11日の木曜日で夕方5時27分です。今その帰省してまして、地元の福岡の車の中からお送りいたします。で、僕年に2回、正月と盆にその帰省してるんですよね。してるんですよ、何日か。でばあちゃんが足悪くてもう移動できないんですよね。移動する手段として誰かに運んでもらうしかないっていう状況にありまして、僕が、まあ、その帰省してる間はそのレンタカーやで車を何日かまた入れ借りて、その運転手をやったりしてるんですけど、で、まあ、いつも予約とかしないんですよね。で、まあ、今回もまあ余裕だろうと思って当日で借りようとしたんだけど、まあ、どっこも埋まってて、そのレンタカーが、まあ、そう検索して探してもあっちこちで埋まってるか、まあ、貸し出しできる車種自体がもう大型車しかないか、1日のうち何時間かはその借りられる予定が入ってるから、その何時まで返さなきゃいけないみたいな、そういうのしかなくて、1日丸1日空いてるみたいなのがなかなかなくて、やべえなと思ってて、で、まあ、いや夏休みだから当日だけ借りるみたいな使い方してる人がいるんだろうね、そんだけで、まあ、どっか何日か借り入れるとこないかなって思って探したら、その福岡空港近くのニコニコレンタカーで、その、まあ、2日借り入れるやつがあったんですよね。で、まあ、しょうがないから、その9日に帰ってきて、そういう予約して、で10日からで昨日の10日で朝5時に起きて、でバス等で地下鉄でその福岡空港まで5時半前から出発して、で2時間半ぐらいかけて、で8時からのやつを借りまして、で今日返しに行くところです。まあその僕本当地元帰ってきてもまあやることなくて、まあ一応いろいろと、まあその小説 Kindle になんかいろいろと本入れたりだとか、まああと、まあその漫画とかなんかそういうの作業したりとか一応したりはするんだけど、まあその田舎より、まあ東京で休み取ってやる方がはかるっていうかね、まあやっぱ近くにばあちゃんがいるから何かしら声かけられるしって、あんまり集中してできるような環境ではないし、でもまあ暇だしっていう感じで、で僕は友達が少ないんですけど、まあその子供時代に作って、まあ唯一つながってる友達が地元に2人いるんですけど、1人はまあ仕事関係で、まあ、コロナのあれで接触禁止命令出てるらしくて会えないとのことで、で1人は、まあ、理由は言ってくんないんだけど会ってくれないんですよ、僕と会ってくれないっていう、まあなんか僕がなんかまあやらかしたのかなっていう風に思うんだけど、あれかなっていう風に、あれなのかなっていう風に心当たりがどれとも言えないっていう感じで、まあ、僕本当嫌いたのかなっていう感じなんですけど、まあ東京に行って、まあ、仕事関係でできた、まあ、その友達なのか分かんないけど、向こうからするとその同世代の、まあ、S 君ってやつがいるんだけど、 S 君もその僕の LINE とか全部既読スルーするし、まあ、地元の友達も会ってくんないしっていう感じで、本当僕友達いないんだなっていうふうに、まあ、思いました。はい、まあ、今回の話はあれだね、何ヶ月か前にそうある就活情報サイトが底辺職業ランキングっていうのを掲載したことがあって、まあ、それがネットで炎上したんですよね。してでその就活情報サイトはその炎上を受けて、まあ、その記事を削除して、そのインタビューにも、まあ、インタビューの依頼が来たけど、それも無視する拒否するみたいな感じで、まあ、逃げたみたいな感じになって、でその時のその炎上について僕の見解を言おうかなと思います。これ音大丈夫かな、
これ運転してたとなんか結構走行音がブオーっていう風になるんだけど、またなんか2年前のあのドライブトークの時みたいにその変なノイズがザーって入りっぱなしみたいになんないか不安なんですけど、で、まあ、それについての見解をちょっと語っていこうかなと思います。で、僕は特定の職業に対してどうこう言う気はどうこう言わない方がいいと思うんでちょっと 言いませんけど、少なくともそのリストの中に入ってたやつで僕が経験した職業があったので、それについてはちょっと僕も経験者としてまあ言わせてもらおうかなっていうのはあります。まあ僕がその中でやったのは土木作業員、まあ、建設作業員と、まあ、配送ドライバーです。で、まあ、それについてはまあ、入ってんなっていうふうに 思いました。でまあそれについて底辺かと言われると、まあまあそうだなっていうふうに思います。否定しません。別に底辺っちゃ底辺だよねっていう感じなんで、別に否定する理由ないしな、つうか自分だってそういう風に思ってたし、まあ底辺職業だなっていう、そういうのを理解した上で自分はやってたんで、まあなんだろうな。で、うん、まああれ全体的にその底辺職業、その底辺職のランキングリストっていうか、その底辺職のその条件とは何かっていうと、まあいくつか上がってたね。そのまあきついとか、まあ誰でもやれるとか、単純作業だとか、まあ理由はいろいろあるけど、まあそれについてどういうのが底辺だと思うか人それぞれですとも書いてたらしいんですけど、まあまあそうだなっていう。まあ僕が底辺だと思う理由、僕がやってきた仕事で底辺だと思った理由は、まあ誰でもやれる、別にまあやっぱその職業っていうのはやっぱ上級と下級っていうのがあって、上級職っていうのはまああれじゃん、あれじゃないですか、資格が必要だったり、その入るのにハードルが高かったりだとか、あと待遇が良かったりだとか、まあ金儲けになるとか、まあなんかそういう何かしらの条件があって、それがない、むしろ逆にそれが低いっていうのがまあ底辺かなっていうふうに、まあ、僕は思ってまして、まあ僕もまあやってたのは、まあ、特に配送ドライバー、アマゾンの配送ドライバーの方に関してはまあ誰でもできるし、誰でもできるし、代わりが効くしっていう感じで、あとまあ待遇も悪いし、舐められてるしっていう感じで、まあ、ああ、こういうクソ底辺のみたいな仕事だなというふうに、まあ、しみじみ思ってました。うん。あのね。で、まあその、前提としてその底辺かどうかっていうことに関してはもう僕ほとんど事実だと思ってるんですよね。まあその、人それぞれ考え方があるよね。そう思う人もいれば思わない人もいるっていう、そういう、主観的観測だよねっていう話もできるけど、それギリギリそうとも言えるかどうかの、その瀬戸際みたいな、まあ、事実そうじゃんっていう、事実そうじゃんっていう点と、いや、そういうふうに思う人が勝手に思ってるだけじゃんっていう点の境目のギリギリのところにあるもんだなっていうふうには思うんですけど、でね、まあその事実、僕は事実だと思ってる。で、それ、だって本当にそうじゃん、底辺じゃんっていうふうに思ってんだけど、それを言うのがなんでまずいのかっていうと、まあ、ああいうふうに公の場に向けて出すような記事で言っていいことではないでしょうっていう。ね、これ去年炎上した大悟さんが、その大悟さんがね、大悟さんが、その、なんだっけ、その、社会、なんだっけ、まあ、ちょっと、パッと思い出、ちょっと、パッと言葉出てこないんだけど、その、国からもらえる保証された、その、金額、お金の受給者と、あと、ホームレスを、大悟さんが悪く言ってたじゃないですか。まあ、悪く言ってて、で、僕はその時も言ったんだけど、まあ、確かに、まあ、まあ、それが、なんか悪いも、良くないもんっていうか、まあ、ちょっと良くない、ちょっと底辺の人種といえばそうじゃんっていうふうに思ってたんだけど、なんでそういう人が言うのがまずいのかっていうと、そういう発信力がある、発言力がある、公の場で活躍してる人がそういう、その、反道徳的なことを言うのが、まあ、まずいっていうことであって、まあ、そういう立場で言うべき言葉じゃないでしょっていう話なんですよ。いくら事実でも。で、これが、その底辺職業ランキングに関しても、これがなんか、まあ炎上系 YouTuber だとか、その月刊文化多分みたいなアングラ系の雑誌とかで語ってるんだったら、まあ言ってんのこいつだしなっていうとこ風に、まあ逆に、まあ納得っていうか、まあこいつ、まあこいつだったらそういう風に言うわなっていうのがあるんだけど、まあ公になんか活動してるようなその記事だったり、まあ立場だったりで言っていい言葉ではないよなっていう。そりゃ、まあ、
炎上して叱るべきだし、まあ何より今のその日本社会っていうのが、まあそのなんだろうな、その道義的社会道徳性っていうか、道義的道義性を最重要事項として、まあそのなんだろうな、掲げてるところがあるんですよ、理想として。まあその差別はなくすべきだし、その誰かをバカにしたりするべきじゃないし、いじめはなくすべきだしっていう風に、まあ理想としては掲げてるのが今の社会のスタンスなんだから、それに対して反抗、追反することを言えば、まあ炎上するわなっていう風に、まあいう話ですよ。で今日指パッチンのキレが悪いな。で、大概こういう意見、まあその底辺職っていうその指摘だとか意見に関しての反対表明っていう反対意見って、大概あるのが、いや自分たちはそういう人たちの、そういう仕事をやってる人たちのおかげで自分たちは生活できてんだろうとか、そういう人たちは人の役に立ってんだろうとか、人の役に立ってる、社会の役に立ってる、社会に必要なんだっていう意見が、まあよくあるんだけどさ、論点違うよね。なんか大概そういう意見があるけど、社会に必要かどうかと、人の役に立ってるかどうかっていう話と、その職業自体が底辺かどうか、上級職か底辺職かのどうかっていうのは全然論点違いますよね。なんか底辺だっていう風に言われたことによって、なんか末が見下されたとかバカにされたっていう風に解釈、とっさに解釈して、それに対してなんか反論したいっていう意識が先に出て、それで出てくるのが、でもそれ社会の役に立ってんじゃねえかこの野郎っていう意見に直結してくるんだろうなっていうふうに思いますけど、きちんとそこから分析し、それにきちんと分析していったら、それとこれとって別の話だよねっていうふうに僕は思うんですけど、うん、まあじゃあ何をもって底辺だっていうのか、まあ言うとすると、まあ僕の考え方としては、まあ別に誰でもなれる、代わりが効く、誰でもなれる、かわいく聞くとか、あと待遇が悪いとか、まあその舐められてるっていうのが、まあ大体、まあ底辺職かなっていうふうに僕は思ってます。まあ僕がやってきたそのアマゾンドライバーとかさ、去年じゃない、2年前やってたアマゾンドライバーとかも、アマゾン宅配配送ドライバーとかも、まあ社会に必要じゃないですか、その流通の配送だったりっていうのは。この人たちが一斉にもしストライキとか起こしたら、もういろんな人がめっちゃ困るじゃん。困るから、まあ、社会に絶対必要な立場だし、まあ、そういう一人一人が、まあ、一人、たった一人、その、急に仕事できなくなると、まあ、すげえ大量の100個近い荷物が、まあ、その日運ばれなくなるし、まあ、その社会の循環してるシステムっていうのが、結構破綻するっていうか、歪みが起きます。歪みが起きるから社会にとって必要です。必要だと僕は思ってやりました。まあ必要だったからこそ、必要だって自覚してたからこそ、僕はその親の葬式出れなくなってまでやったんだよ。でもまあ底辺だなっていうふうに思ってたわ。っていうか、社会に必要な仕事であるほど大概底辺職だよね。必要だからこそ、数が多く必要だからこそ、その分需要があって、その分人材として求められるし、そんなに資格がなくても、まあ割となれる仕事ではあるんですよね。逆に、あんまり必要がなければ、需要がない代わりに、需要がないけど、その人がなりたい仕事の方がむしろハードル高いし、ハードル高かったり、まあその当たれば、まあ、収益がすげえでかかったりとか、あれから上級職なんていうふうに、まあ、僕は思うんですけど、まあ、例えばさ、料理を振る舞う仕事ってあるじゃないですか。料理を振る舞う仕事と、逆に、うんこを片付ける仕事、人の出したうんこを片付ける仕事ってあるじゃん。こうやって、まあ、完全に対極の位置にある職種じゃないですか。で、料理人はその食べ物を、その人が口に入れるものをその作り出す仕事で、まあそのうんこ片付ける仕事は、その人がその食べて出したものを片付ける、処理する仕事で、でも対等、まあそのなんだろうな、道義的観点からの意見としては、まあそれぞれ対等だよねっていうふうに見るべきなんだけど、まあ実際、まあやってる立場の感情的にどうかといえばまた違ってくるんじゃないですかね。で、
料理出す仕事とうんこ片付ける仕事ってやっててどう感じるかっていう観点において、まあまあそれはどっちがいいですか、どっちが正直になりたいですかっていうと、まあ、料理作る方がいいじゃないですか。で、まあ、その、なんか料理する仕事って、料理するには、やっぱそういう内容スキルってのが必要で、スキルが必要だし、しかも、そんなに社会に必要じゃないんですよね。なんでかって言うと、代わり聞くから。まあ、代わりが聞くっていうのは、その、さっき言った意味じゃなくて、その、料理店ってたくさんあるじゃないですか。別に、この料理店が潰れたとしても、別の、お客さんは別の料理店に食べ物屋に行けばいいしっていうのが、やっぱどっかにあるんですよね。どっかあって。もうほとんど、なんかなりたくてなる仕事ってさ、なんかそういう、なくてもまあ、その一件二件なくても別に、そんなに困る人って、社会って別にそんな困んない。でも、うんこ片付ける人、うんこを片付ける仕事っていうのが、まあ一つ二つ潰れたら結構、この社会って大変なことになるよねっていうのがあって、むしろ、まあ僕の見解としてはむしろ、底辺の、社会に必要な仕事って大概底辺の仕事なんだよね。だって仕事じゃないですか。仕事なんだと思うんだよ。だって誰かがやんなきゃいけないから。誰かがやんなきゃいけないけど自分がなりたいかどうかっていうのはまた別の話で、ちょっと間が空いたからちょっとどこまで話したかはちょっと覚えてないんですけど、まあ、さっきの例えで言うね、その料理振る舞う仕事とうんこ片付ける仕事、どっちがなりたいですかっていう、どっちも本当に心の底から対等だと思う、どっちの職業も本当に心の底から対等だと思う人は、まあとりあえず今回の話からちょっとまあ別として、でもやっぱどっかその料理作る人の仕事の方が上だよねっていう風に思う気持ちがあるんだったら、まあやっぱそれが事実じゃん。やっぱうんこ片付ける人の方が底、その仕事の方が底辺じゃんっていうのはまあ事実じゃないですか。例えばまあまあなりたいかどうかだよね。目指してるか、そういうな、その仕事になりたいってなりたいかどうか、その料理作る仕事に就きたい、自分はまあその料理を作る仕事をやりたいっていうふうに思って、そういう願望を持って願望があったんだけどそれになれなくて、まあその仕方ないからそのうんこ片付ける仕事に入ったっていうみたいな、そういう別にこれあくまで例えだけど、なんかそういうパターンでその仕事をやってる人の方がまあ大概多いと思うんですよ。本当はこっちの仕事に就きたかったんだけどそれができないから、まあ妥協して、まあ妥協して、まあどうせ生活には、まあ生活するために金稼ぐ、まあ仕事にはつかなきゃいけないしって感じで、なんかしらのまあ職業に就いた、妥協して就いた職業っていうわけじゃん。そう、うんこ片付ける仕事ってのは。でも逆はないじゃないですか。うんこ片付ける仕事に就きたかったんだけど、それになれなかったから仕方なく料理作る仕事に就いたとか、そういうパターンないじゃないですか。で、どっち、これで、こういう例えでどっちの方が上かっつうと、まあ、料理作る仕事の方が上に決まってるじゃないですか。決まってるし、まあ、まあ、こっちの方が、まあ、その、まあ、汚れるし、扱いも悪いし、っていう、環境も、まあ、悪いし、っていう、まあ、そういう、まあ、言うなら、まあ、外れくじ。ハズレくじを引かされるような立場にしかつけなかった。つけなかったっていう、そういう立場に仕方なく、まあ、ついた。そこにしかつけなかった。他に選択肢がないから、これしかねえから、その、生活のためにやってる手段、金稼ぐ手段として、まあ、ついてる、つくような職業が、まあ、底辺。僕はそれは底辺だと思ってます。なりたくてなってる人は別ですよ。まあ、まあ、例えば去年僕が、その、やったアマゾン、去年じゃない、2年前か。アマゾンドライバーとか、配送ドライバーとか、ドライバーになりたくて、車の運転する仕事をやりたくて望んでやった人は、まあ完全に論外ですよ。でも、本当は、まあそんなことを別にやりたいと思ってないけど、もっと他にやりたいことあったけど、で、それにできるだけのスキル、自分の力量が到達できなかったから、金稼ぎ手段として妥協して入った、妥協してやってんのが配送ドライバーだと思うんですよ。思うし、で、そんなスキル必要ないし、運転免許証があれば誰でもできるような仕事だしっていう、まあそういう意味で僕はまあ底辺だなという自分で思いながらやってましたっていう、まあそのだからまあ事実じゃん、底辺職って。ただなんだろうな、ただそういう、まあもちろんさっき言った、さっきも当然だけども、そういう人たち
のおかげでその社会が回っているっていう事実もあり、それを底辺呼ばわりするのは何かバカにしているようなニュアンスがあるから、あんまり言うべきじゃないっていうのは僕も、まあ、理解してますし、僕もそんなに勇気ないです。それが底辺だとか、あんまり。そういう、自分がやったのは言うけどね。自分がやって、まあ自分をその職業をやったことによって嫌な思いさせられたっていう恨みもあるから、あの土木関係と、土木作業員と、その、ドライバーに関しては僕恨みがあるから、まあ言わせてもらうけど、まあ底辺だなって言わせてもらうけど、まあ、その底辺職って概念は事実あります。あるけど、まあ同義性の観点からして、まあそういうところで働いている人たちに対して不快感をもたらすからあんまり言うべきじゃないよねっていう、僕そういう意識もちゃん、まあ一応あるから、あんまりそんな風に率先して言ったり、言ったりはしないけど、でも認識はしてます。正直、まあ、底辺っちゃ底辺だよねっていう風に思ってます。あんまり言わないだけ。ただ、それを、多分みんな言わないようにしてんじゃん。だって。やっぱどっか思ってんでしょ？僕だけじゃん。僕だけじゃねえだろ。あんまりそういう、まあやっぱそっか、みんなどっか優しさだとか、良心があるからあんまりそういう考え方自体をしない人も、まあたくさんいるだろうけど、ただ望んでやりたい仕事ではない部類に入ってる一覧じゃないですか、この職業って。もうなりたくてなってんのは別に、なりたくてなってる人は別でいいですよ。まあ本当は別になりたい仕事だったんだけど、それができないからこっちに入り仕方なく入ってるっていうパターンの人が多いでしょ、どうせ、実際。多いわけで。で、まあこの、まあこれをなんかその底辺呼ばわりされたことで、なんか、あれだから、なんつうかな。自分に当てはまるから、自分がバカにされた気持ちになるから怒るっていう、反感を持つっていう感じになんだろう、なんじゃないのっていうふうに、まあ、思いますけど。で、次の話。次の観点。で、社会の役に立ってるっていう、自分のやってることは人の役に立ってるっていうことに対する喜びだとか、誇りだとか、そういう観点の話なんですけど、まあね、まあそういうふうに、もともとそんな風に意識してなかったけど、それを仕事でやっていくうちにそういうのを感じるようになった、そういう喜びだと感じるようになったっていう人は、まあそれも、まあそれで、まあそう、最初からなりたかったわけじゃないんだけど、やっていくうちにそういうのを感じるようになったし、生きがいとして感じるようになったっていうパターンも、そういう人もたくさんいると思いますし、そういう人が、まあそういう人もいるんだからこそ、そういう、さっき言ったその、底辺っていう言い方が、その職業自体を何かを、なんか、軽んじるようなニュアンスが内包されていると、まあ、捉えざるを得ないというか、明らかにそういう風にしか聞こえないから言うべきじゃないっていうのは、ちょっとごちゃごちゃしてきたな。言うべきじゃないっていうのは、思ってるけど、これに関しても一つ、まあ、ちょっと言いたいことあって、じゃあ喜びを感じない立場としてはどうしたらいいんだよっていうのがあって、僕配送ドライバーで人から感謝とかされましたし、お客さんから感謝とかされました。別にそれが嬉しいっていう気持ちがないこともそれないこともないです。まあ嫌な思い、その邪険にされるよりは感謝される方がまあ心地は良いです。心地は良いけど、これやってこれのために仕事でこれのために自分の心身ともに捧げられるほどの価値があるなとは僕は思わなかった。正直、そんなんで正当化されたくなかった。そんなもんで。金よこせ、感謝とかいいかなっていう感じだったね。まあ、そもそもまあ、僕、頼まれてやってた。そう、金のためにやってたんであって、感謝のためにじゃなくて、金のためにやってるんであって、そっちが優先に決まってんだろうっていう感じなんで、別に感謝されたことによって自分こんなことこれやっててよかったなと僕は感じなかった。アマゾンドライバーやって。でもそれはしょうがないと思います。どう感じるかっていうのは人それぞれなんで、まあそれ感謝されて嬉しいって思う人はそれでいいと思うし、でも僕はそのパターンじゃなかったってだけ。例えば1000人中999人が美味しいと思う食材でも食べ物でも、そのうち1人は、合わない。口に合わない、美味しくないっていう風に思う人もいるかもしれない。でもそれもしょうがないじゃないですか。本人がそういう風に思いたいんじゃなくて、そういう風に感じるんだからしょうがない。僕はそのパターンなんですよ。別にお客さんから感謝されても、感謝されたことで、ああ、望んでやった仕事じゃないけど、この仕事やってよかったななんて僕は感じなかった、思わなかったです。っていうレアケース。レアケースなのかどうなのかわかんないけど、僕はそのパターンでした。その、
社会に役立つこととか企画に感謝されることが、その自分のその生きがい、その仕事のやりがいにはなんなかったです僕は。てのが一つと、あとね、あの僕21歳の時の土木クソ土木中年どもに対して思ったことなんだけど、まあそうね、その時いろいろあったから、その時の話をちょっと全部話すと長くなるんだけど、あのそいつらが言ってきたのが、俺たちはなんかこの土木の仕事をやってることで社会に感謝されてるとか言ってきたんですよ。なんか言ってきたんだけど、いや違うだろうっていう。いやお前だって別にその社会だとか人の役に立つことを重要視する思想なんてもともとなくて、ただ人生にも怠慢だったから、そういう仕事、土木の仕事しかやん、そういう選択肢しかなかった。それで、それしかないから、仕方なくやってるだけで。で、俺は社会の役に立ってるっていう解釈を好転、そういう思想を好転的に持つことによって、自分の人生を正当化してるだけだろうっていうふうに思ってます。そういうパターンのやつもいると思ってます。別に人の役に立つとか社会の役に立つということを素晴らしいとか誇りだと思ってるわけでもないんだけど、そういう気持ちがあるわけでもないのに、ただ仕事、そういう、なんか土木、なんか底辺職にしかつけない人生を送っちゃったから、それにしかつけなかったから、そういうふうに自分を思い込むことによって自分を正当化してるだけっていうパターンのやつも、まあいると思ってますし、そういうのを見たのが僕21歳の時だったんですよ。だから僕土木っていうのを、個人的には土木作業っていう職業は、まあ、なんだろうな。そこで働く人たちとか、その職業そのものを、まあ、その子で働く人たちのことを軽視するとか、馬鹿にするとか、そういう気持ちは別にないけど、まあ、その職業自体は僕は個人的に嫌悪している職業です。っていうのが、まあ一つある。っていう感じですね。で、まあ僕は、人の役に立って喜べる、その人の役に立つこと、社会の役に立つことを、生きがいに転換できない人間なんですよ、僕はね。で、僕はそういう気持ちを持ってないし、持ってないこともないかもしれないけど、まあそこまでではないです。金に変えられるほどのもんだとは思ってない。別に金の方がいいです。で、っていう感じの僕の人間性。と、あれ？これ電気消えたな。で、で、なおかつ僕はそういうふうにごまかす気はないです。あ、でも自分はこんな仕事にしかつけなかったけど、でも自分は社会の役に立ってるから自分は誇れるんだとか、そんな風に自分をごまかす気もないです、僕は。まあ自分は底辺だと認めてるし、底辺の仕事やってんなっていう、まあそのドライバーの時とかさ、まあ底辺の仕事やってんなって認めてましたし、まあだから別に僕、その職業僕は仕事は別に金稼ぐ手段ぐらいにしか思ってないんで、思ってなかったんで、別にそれをバカにされても怒らないんですよ。僕怒りとかわからないんですよね。その宅配ドライバーとか底辺だよねとか言われても、まあそうだねっていうふうに、まあ言う返すだけで、別に僕怒りとかわからないんですよね。その職業をバカにされても、別に僕その職業に誇りとか持ってないし、でそんな職業しか、そんなドライバーとかにしか選べないお前の人生、お前の人間能力、しょぼいね、とか、いう風に言われたら、まあ確かに、まあ嫌な気持ちにはなる。まあ、でも、反論はできない。と思う。僕の場合、まあそうだなっていう。まあ確かに、そう、なりたい仕事別にあって、あるんだけど、まあそれがね、なりたいから、まあとりあえず金稼ぐじゃんとしては仕方なく、まあドライバー、まあ、とかやったんだけど、その仕事で、まあ、使い潰されて、っていうことがあって、まあ、結構負け組だな、というふうに、思ってましたし、うん、っていう感じですね。で、まあ、底辺じゃん。で、まあ、そんな感じで、まあ、金稼ぐ手段として、まあ、その待遇だったり、まあ、嫌な要素多いけど、他に選択肢がないから仕方なく選ぶような仕事だっていうのが、まあ、底辺の条件。で、それを正当化し得る、自分の肯定し得る理由として人から感謝されてる、社会の役に立ってるっていうふうに感謝、それを生きがいだとかやりがいとして感じる、考える方も、まあ、あるかもしんないけど、まあ、そういう本気でそういうふうに思える人は、まあ、別にそれはいいと思うんだけど、そういうふうに思い込むしかない。別にそんなふうに感じない。だとか、自分で思い込もうとしてるだけっていうパターン。
もう絶対あると思うんですよね。まあ、そんな感じで、まあ、底辺っちゃ底辺だろうなっていうふうに僕は思ってて、でね、で、そっからの話は、で、まあ、そっからまた次の話っていうか、まあ、その、収束、この話をちょっと終わらせるための、ちょっと僕の考え方なんですけど、別に、仕事、職業をさ、職業を悪く言われたからって言って、別に人生を否定されたってわけじゃないですよね。ないじゃんっていう。別にもう、金稼ぐ手段として、まあ、職業としてはこんな底辺職だけど、その人生、別のことで自分の生きがいだとか、誇れるものだとか、自慢になるものってのがあるっていうふうに、別のところで見出せばいいじゃん。いいわけじゃないですかっていうふうに思うんだけど、別に仕事が全てじゃないじゃん。っていう話なんだよね。まあ、やってる仕事はまあ、超平社員だけど、なんか、家ではコスプレイヤーとしてめっちゃフォロワーが多いだとか、なんかイラストがめっちゃうまいとか、なんか、登山が趣味でめっちゃ、登山の技術が、まああるとか、なんかそういう仕事で誇れる、仕事で誇れる要素なくても別のところで誇れる要素だったり、生きがいとかを、まあ持てば、全然よくない。自分の、まあ仕事はまあ底辺職だけど、自分の子供の成長を見届けるとか、まあ子供の成長を見届けるとか、妹の成長を食わしていくとか、なんか、そういうところに、別のところになんか自分の生きがいとか、誇りとかを、まあ持てばいいんじゃないですか。こういうなんか、職業っていうものにスポットが当たった上での話だから、それが全てになってる。それが全てで、人生、人間を図られてるような気がしてるかもしんないけど、別に人生を否定されたわけじゃなくて、なんだろうな。まあもちろん仕事だとか、社会での地位だとか、を自分の誇りだとか生きがいに考えてもいいし、別に仕事とは別の何かで自分の誇りとか生きがいを見出せばよくないですかっていうふうに思うんですけどね。これってさ、あれだな、なんかあれ思い出したんだよね。なんか前に昔どっかの小学校で子供に差をつけたくないとか言ってとか、そういう理由つけて、なんか徒競走の順位を全員1位にするとかさ、なんかそんなんあったじゃないですか。なんかいやいやいやっていう、まあそれはまあ徒競走とか足の速さっていうところにピンポイントにスポットを当てたらさ、なんか劣等感を感じる子供だとかが出てきてしまうかもしんないけど、それに対するアンサーとしてさ、いやそんなことで違う、みんな平等なんだとか言ってさ、いや、だからみんな1位ですとかいう風にするんじゃなくて、まあ、君は確かに足遅いね。君は確かに例えば成績悪いね。勉強下手。勉強の点数低いねとか。そういう、特定のカテゴリーの優劣自体は認めた上で、でも君には、足遅いけど、その代わり勉強上手いよねとか、なんか別の観点で誇れるもの、を見出すとか、なんかそういう風にすればいいと思うんですよ。そこではなんか足の速さが重点に置かれたから、なんかそこでが全てで優劣が決まるように見えちゃってるかもしれないけど、もっと視野を広く持って、別に足の速さ、頭の良さ、なんか得意分野とか、なんか別のところでなんか得意な人もいれば不得意な人もいてっていう、そういう点で視野を広めればいいと思うのに、いいと思うんだけど、まあその学校ではなんか足の速さでなんか優劣が決まるのはよく、なんか足の速さで優劣が決まるのは良くないとか言ってです。でも速い子も遅い子も同列1位とかさ、いう風にやるとかさ、なんかまあそれに近いものを感じたね。まあいや、職業に優劣なんてないでしょう的な意見に関しては、いやあるじゃん、優劣あるでしょ。優劣っていうか、なんだろうな、上級下級ってやっぱあるじゃないですか。でもその事実はまあ認めないとさ、まあ認めたくない人は別に勝手に認めなきゃいいけど、僕はちゃんと自分が真実を理解していれば、他人が理解していなかろうと別にどうでもいいと思ってるんで、まあ僕は認めてます。まあ、あのランキング、まあ、順位は分かんないよ。
順位は知らないけど、まあアナリストの中に僕がやってきた職業がいくつか入ってたのは、まあまあそれはそうだろうなっていうふうに思ってます、思ってるし、でも別に僕は別に傷つかないです、それに関して。別にだって僕は仕事を金稼ぐ手段としか見てないから、なんか生きがいとして自分がやりたくてやってる仕事だったり、やってる仕事があったりだとか、まあ生きがいとしてやってる、誇りを持ってやってることが、仕事ができたとして、それがなんかランキングに入ってたら、なんかまあその時まあ初めて怒りは持つかもしれないけど、まああのランキングの提示、まあ炎上の件に関してはまあそうだなっていうふうにしか僕は思わなかったし、まあかといって別に僕逆、自分と逆の価値観の人を否定しません。で、いやそんなことない、その職業は、まあ職業はみんな平等なんだっていうふうにそれでも思いたい人は別に思えばいいと思うし、まあいいと思うし、うん、まあ、別に否定しません、それは。で、ただあのランキングを、あの就活情報サイトとかそういう公に何かを発信する立場がそういうことやるのはまあまずいでしょっていうふいうのも言うには、そういうふうには思ってます。っていうか、まあそんな感じですね。そんな感じです。今回の話はいいと思ったグッド。では、いいと思ったバットお願いします。あ、こっちか。あれ？こっちか、こっちか、こっちがグッドか。で、今日のドリンク久々だな。これ。ボスの、クラフトボスビート。です。はい、終わり。